皆さんこんにちは、アクアハウスチャンネルマサでございます。今日はですね、レオパード月光ブラックナイト、こちらのお話をしていきたいと思います。ブラックナイトをですね、オスメスで飼育していますけれども、このかなりデリケートなところがありまして、なかなかブラックナイトの情報が入らないので、あえて私の方で公表していきたいなと思います。だいたい1年半このメスのレオパ、この子は飼育してますね。黒姫ちゃんと言ってますけど、でやっぱり他のレオパとちょっと違う気がするんですよね。やっぱりデリケートだって感じがしますね。そして餌食いに対してもすごくですね、なんかあんまり貪欲じゃないというかですね、上品といえば上品なんですけども、ちょっと寒さを感じるともう餌食いが極端に落ちちゃうんですね。で、私はこの子だけじゃなくて、あの他にもレオパをたくさん飼育してますけども、やっぱりブラックナイトはちょっと違うかなと。そしてグレードが高い子、この子はメスで、オスのブラックナイトも飼育してるんですけども、ちょっとグレード的にはオスの方が落ちるんですね。こちらはもうアダルトになってますけども、結構真っ黒だと思うんですが、オスの子はちょっと茶色がかっているのでグレードがちょっと落ちるんですね。でやっぱりグレードが高い子の方がなんかデリケートな感じがしますね。本当に去年はですね、冬に本当1ヶ月以上餌を食べなくて結構心配だったんですけども、もうなんか今年も11月に入ってもう早くもあんまり食べなくなってきましたけども、全く食べないわけじゃないんですよね。1週間にコオロギ1匹とか、そんなレベルですかね。でも細くもないですし、比較的夏場にしっかり食べてましたので、そういう意味ではですね、なんとか今年もしのげるかなと思ってますけれども、あとは水を切らさないようにしたりとかですね、普通にレオパの飼育方法でやってますね。でやっぱり金額的な話を言えばですね、このぐらいのグレードになると今30万円以上するんじゃないかなと思うんですね。輸入物なので、海外 CB が多いですので、どうしても円安の影響も受けて値段も比較的高いと思うんですね。でレオパの中でも本当に一番高いんじゃないかなっていうレベルのレオパですけれども、そういう意味でですね、こちらも身構えちゃうところもあるのかもしれないんですけども、それでもやっぱり全然違う気がしますね。でやっぱり他の YouTuber なんかでレオパを飼ってる、特にブラックナイトを飼育してる方を一生懸命調べてみたんですけども、あんまりやっぱりブラックナイトをこの YouTube として出していない気がするんですよね。っていうのは調子崩したりとかしやすいのかなと思ってますね。なのでやっぱりブラックナイトをタイ米はたいて飼いたいっていう方いっぱいいると思いますけれども、そこはですね、やっぱりいろいろ勉強してからスタートを切った方がいいかなと。なんか他のレオパとはやっぱり違うかなっていうふうに私の印象では思ってますね。ついでながらですね、他の私が飼育しているレオパもちょっとお見せしたいと思います。こちらがレモンフロット、こちらもですね、ややデリケートな個体なのかもしれないんですけども、この子はすごく元気で食欲もいつもありますね。なんかこう顔を出すとなんかこうやって近づいてきてくれるのでとても可愛いですね。レオパの魅力は何といってもこう動きがゆっくりで、逃げ出したりあんまりしないのと、それでも脱走は注意しなきゃいけないんですけども、ちょろちょろしませんのでね。であとは愛くるしいこの顔ですね。これで昆虫食でなかったらもっと人気があったと思うんですけども、これは仕方ないですね。ただ最近のレオパは人工餌もかなり食べてくれますね。あと私はオレンジ系が好きで、オレンジのなるべく濃い子を集めて将来的に掛け合わせで赤いレオパを作りたいみたいなことを考えているんですけれども、実は繁殖に成功したことがないんですね。というか交尾をさせていないんですね。なんとなくなんですけども、まだちょっと飼育を楽しんで、なんか繁殖と飼育ってちょっと違うような気がしてて、やっぱり体を痛めたりしますので、ブリードしてじゃあそんなに増やしてどうすんのっていうよりは、一匹一匹長生きする生き物なので、寿命もある程度
ありますから、ゆっくり可愛がってあげたいなというのもありますね。まあ、そんなんでレオパの飼い方っていろいろあると思うんですね。繁殖させて子供を育てる、でも素人ですと売ることがなかなか難しいので、まあそうすると、まあせっかくブラックナイトはオスメスいるんで、まあ繁殖ができたら最高なんですけど、ただまあ先ほどお話ししたようにデリケートでかなりね体調崩しやすいので、あんまり無理して繁殖させて死んじゃったみたいなことになると、やっぱりちょっとまずいかなっていうふうに思いますね。なのでまあゆっくり飼育してもいいのかなと思うんですよね。でまあかなりね体力的にまあ大きくなった個体は、食欲もあってがっちりしてる個体はまあ残したい時は繁殖をチャレンジしてもいいかなと。でまあこちらがね考えてもすぐ卵を産んでくれたりとか、まあ技術的な問題もありますので、まあそういう場合はまあプロに預けたりとか、まあいろいろ考えてもいいのかなというふうに考えてますね。でとにかくブラックナイトを私飼育してますけども、レオパーの飼育っていうのは出てて、まあモルフの違いなので別にブラックナイトの飼育ってわざわざ動画出す人があんまりいないんですけども、でもだんだんねこの魅力に魅了されて買いたいという人が増えてきて、ショップでも結構売ってて、まあ30万以上するって言ってても、もうちょっとねランクを落とすと10万円台とかでいますので、まあ、ブラックナイトを飼育これからしたい人のなんかこう参考になればっていう意味でですね、あと色が薄くなっちゃうかもしれないっていう話がありますけども、これもいろいろありますけど、私の飼育方法ではまだ色は変わらないですね。本当にベビーから飼い始めて、もうセミアダルトになって、まあアダルトですかねになってますけども、色は真っ黒ですね。本当に薄くなってないですね。強いて言えば背中の線がちょっと茶色がもっと真っ黒だった感じはしましたけども、まあそこはまあ真っ黒といえば真っ黒なので、とてもこの個体に関しては満足してますので、まあなんかね無理な繁殖をして寿命縮めちゃうよりは、食も細いので、まあ、じっくり育てたいなという感じで、この冬をまずねまた健康的に乗り越えたいなということで今いろいろ工夫しています。まあ、もしね人気があればね、この動画もねブラックナイト飼う人が少数派であればあんまり何回も出してもしょうがないんですけども、まあ、ブラックナイト調子がいい時にですねまた撮影してお見せしていきたいなというふうに思います。まあ、私としてはねまあかなりね原種のレオパから逸脱した個体なので、かなりね交配を繰り返してこの色を出しているということもありますので、まあすごくなんか黒いダイヤじゃないですけど、まあそんな感じのねなんかこうなんて言うんでしょうかね、魅力というかなんか高貴な感じですかね、それを感じながらですね可愛がっております。まあ、そのうちねカメラとかも取り付けていろいろ外出先からも様子を見れたりとかしていきたいなというふうに考えてますね。でアクアハウスで飼育してないんですよ、この子は。私の手元に置いてます。自宅の手元に置いて飼育してます。私の自宅とアクアハウスは30キロ離れてますので、まあそういう意味でこの子だけは手元に置いて飼育してるということです。アクハウスチャンネル、これからもよろしくお願いします。魚もいっぱい出していきますので、よろしくお願いします。ありがとうございました。